5メートルだ、5メートルだ。すごいんだね。え？なんか色違い混ざってるかな。混ざってないですね。全部同じ色になってる。同じ色。1個か2個ない色がちょっと青っぽいんだろう、黒っぽいんだろう。ね。全然いいや。これが全部鮭だったら嬉しいよな。ヤングバル言ってるって言ってる。こんな状態にはなんない。産卵？もうちょっと上がってください。やっぱ水門してもらえて今度、そういう時になるとみんな喜んでね。これ川がなかったらあそこまでこの状態が上がんないってことだよ。そうだよな。現状です。現状です。現状のジャンプです。現状のジャンプ。
ゃん。困っちゃう。シャッター切れないし。すごいね。